今回はナイフの作り方です。小型の刃物を作る際に応用してみてください。それじゃあ始まるよ。こんにちは、コスプレイヤーの逆側だよ。今回はこちらのくくりナイフと呼ばれるタイプのナイフを作ってみました。くくりナイフというのはこういう風に刃がクイッと曲がったようなナイフでして、他にもいろいろ特徴があるんですけど、下手なこと言って間違ってると嫌なので、気になる人はくくりナイフでググってみてください。というわけで早速みんなで作りましょう。工作用紙から刃のパーツを切り出します。型紙を使ってその形に切り出していきます。工作用紙は工作用の硬い紙です。100均やホームセンターで買えます。切り抜きが終わりました。COS ボードという材料から一通りのパーツを切り出します。COS ボードとはコスプレ造形向けのボード素材です。軽くて柔らかいですが、簡単には破れません。曲げても折れません。アニメショップ、東急ハンズ、大型手芸店、一部のホームセンター、Amazon や楽天で買えます。型紙を使って切り抜きます。型紙のリンクは動画の説明欄にあります。一通り切り抜きが終わりました。COS ボードはダイソーの EVA スポンジシートやコスプレボードといった他のボードでも代用できます。各種ボードの販売店などを動画の説明欄にまとめてあります。まずは刃を作ります。園芸用の棒を芯として使います。畑などで使われている棒ですね。ニッパーで程よい長さに切ります。中には鉄の棒が入っていてとても丈夫です。この後曲げるので皮を剥いて曲げやすくしておきます。園芸用の棒は100均やホームセンターで買うことができます。型紙に沿うように曲げます。机の角に押し当てて少し力を入れると簡単に曲げることができます。曲げ終わりました。曲げた棒を瞬間接着剤で刃に接着します。続けてもう一枚の刃を瞬間接着剤で接着します。瞬間接着剤を多用しますが、100均のもので OK だよ。刃先をボンド G17 で貼り合わせていきます。ボンド G17 はホームセンターや100均で買うことができる接着剤です。工作用紙の切れ端をハケ代わりに使って接着していきます。刃先に瞬間接着剤を塗って補強します。たっぷりと塗ってこぼれた分はいらない布などで拭き取ります。峰の隙間をグルーガンで埋めます。グルーガンとは樹脂のスティックを熱で溶かして打ち出す道具です。ホームセンターや100均で買えます。工作用紙を帯状に切り出します。切り出したものを峰に瞬間接着剤で接着します。峰は先ほどグルーガンで埋めましたので、面倒だという方はこの工程は省略してもらっても良いかなと思います。少しだけはみ出ているので、はみ出た部分をカットしてきれいに整えます。これにて刃の組み立ては完了です。逆ヨガ、他にもいろんな動画があります。この動画の後にぜひいろいろ見ていってくださいね。柄を組み立てます。3枚あるパーツを瞬間接着剤で接着します。カッターナイフで削っていって形を作り出していきます。カッターナイフで溝を作っていって木目を再現します。グルーガンで刃の棒部分へと接着します。たっぷり塗って抜けてこないようにします。これにて組み立て完了。次は塗装に行くよ。逆ヨガ。動画の補足情報や型紙データ、作業時の注意点などをサイトでまとめてます。これから作る人は必ずサイトを見てくださいね。サイトのリンクは動画の説明欄にあるよ。造形ベースを塗ります。造形ベースとはコスプレ造形向けの塗装下地です。これを塗ると塗料ののりが非常に良くなります。COS ボードとセットでよく販売されております。ジェッソなどのアクリル絵の具の下地や水で少し薄めた木工用ボンドで代用することもできます。造形ベースが乾いたら、まずはベースカラーとしてラッカースプレーで真っ黒に塗ります。ラッカースプレーはホームセンターで買いました。ここからは瓶入りの塗料、ミスターカラーというプラモデル用の塗料ですね。
そして筆、そして布やティッシュを使います。まず筆に塗料をつけて、その塗料を布やティッシュである程度こそぎ取ってしまいます。かすれたような状態になると思うのですが、その状態で筆を普通に塗るというよりは、こすりつけるような感じで少しずつのせていきます。そうすると少しずつ色がほんのりとのっていきます。この塗り方をドライブラシと呼びます。この塗り方で塗るとベースとなっている色が程よく残って深みのある色合いになります。簡単にできますので、ぜひ皆さんもやってみてね。使っている塗料のミスターカラーはプラモデル用の塗料です。おもちゃ屋さんの模型売り場で売ってます。塗料の種類に特に制限はありません。筆塗りの際にぜひ試してみてください。アクリル絵の具などを使う場合でも OK です。というわけで、これにて完成だよー。全長は40センチ、重量は50グラムです。制作時間は2時間、材料費の目安は500円です。動画の内容に質問があればコメントでお気軽に書き込んでくださいね。よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。